おい。Damn, it's a nice suit. That's a nice suit too. Fuck, all these suits look nice. Ah, great. I didn't kill him. That's a nice suit, bro. But I didn't kill him. Do I look like I have a sniper rifle? Check his body. You'll see the sniper rifle. Get out of the way, dumbass. Is that the detective? Why even bother chasing the car? It's faster than you guys. Okay, at least they're not that dumb. Is that his long lost daughter or something? Looks like Tifa. Yeah, strikingly reserved. It's a Tifa Lockhart. Who's that girl behind her, though? And the other girl behind her. Woo! Is that my little Hellraiser? Anta. Sabiji go to you, Janega. Kiryu. Date-san. I don't remember who that is. I have a shitty mind when it comes to these games. Kazamaga? Buji ka dou ka mo ima wa. Da ga Kazama no itte ta sono 100 oku to yumi. Yasu wa nani o omae ni tsutae you to shite ita? Wakaranai. Sou ka. Date-san. Nande ore o tasukeru ような mane? I don't know what that says. Yonka? Anta Marubo ni? 10年前の堂島殺し。俺は上の意向を無視して突っ走って、結果、一家降ろされて今つまらねえヤクザの相手してる。お前と同じ、今じゃ組織の鼻つまみだ。女房と娘も愛想つかして出て行っちまった。お前に関わったお前で、人生が狂ったんだ。That sucks.It's a fucked up thing to say, but hey, it's the truth. Kiryu, ora ima san daime no sera no koroshi o otteru. Teikaze. Anta ni wa tasukete moratta kari ga aru. Daga, ima no ore ni wa. Toujou kai no 100 oku ga kie, san daime kaichou ga korosareta. Soshite, sakki no saagi no chūshin wa omae. Jiken wa ugoki dashita nda. Kiryu Kazuma no shusshi o matte ita you ni na.Motoro. Ima ja gaki demo motteru nda ze. A cell phone. Ora 100 oku o sagutte miru. Did it say Motorola behind it? Sono 2つの山は必ずどこかでつながってる。Hey, what happened to Yummy? 協力した方がいいんじゃねえか。そうだな。わかった。お前、何か手がかりはあんのか？いや。とりあえず昔の馴染みに会ってみる。セレナって店だ。そうか。マスター、話は済んだ。もう店開けて構わないぜ。はい。Ooh! He has control of the bar. Look at that, Serena! She's still there. 久しぶりだな、レイナ。キリュウちゃん。Miss me, baby? そうだったの、風間さんが。でも、キリュウちゃん突然来るんだもん。驚いちゃった。
悪いことをしたな。今に始まったことじゃないけどね。レイナ、おやすさんは俺に言った。弓を頼むってな、うん、あいつのことを何か知らないか。あの時病院から失踪したって聞いたからは何も、うん、でもね、キリエちゃん、5年前ここに水木って女の人が訪ねてきたの。彼女、沢村由美の妹ですって言ったわ。由美に妹が？うん。でも妹がいたことは由美ちゃんも知らなかったはずよ。由美ちゃんだけ生まれてすぐ生き別れになったんですって。そうだったのか。で、今その水木は？それが詳しくはわからないの。水木ちゃんちょくちょくここに顔出してくれてね。そのうち由美ちゃんがいたこの店で働きたいって。4年くらいいたんだけど、去年急に自分のお店を持つことになったの。お店の名前はアレス。場所は？オープンしたら知らせてくれるってことになってたんだけど、まだ連絡ないのよ。こっちから聞こうにも連絡先変わっちゃってるみたいで。そうか。彼女、由美ちゃんによく似てた。会えばすぐにわかると思う。ここに入れ墨入れてたわ、花模様の。由美の妹らしくない。そうね。邪魔したな。またいつでも来てね。私にできることなら何でも協力するから。はあ。Thanks, baby! 錦山君のこと聞かないんだ。それとももう誰かから？ええ。そう。自分の目で確かめるさ。人が何て言うかな。ねえ、キリュウちゃん、ミレニアムタワーって知ってる？5年前建てられた。そのタワーの裏に小さなバーがあるの。マスターは飲食店の元締めみたいな人よ。新しい店ができたらマスターに必ず連絡が行くわ。アレスの場所もきっとね。そのバーの名前は？バッカス。バッカス？Alrighty. Well, found the bar. Aren't we just here? Oh! Oh no!Who could have done this? Huh? Resident Evil 2 status? Find a little girl in a blood pud? Oh no! Sweetheart, what the hell are you doing with this thing? Nani shi ni koko ni?お母さん探して、私いろんなとこで聞いて。お前、名前は？とにかくここを出るぞ。ああ、poor sweet thing. She's traumatized. さっきのお店のこと誰かに教えた方がいいんじゃない？あれだけのことがあったんだ、とっくに誰かが通報しているだろう。そっか。それにしても公衆電話が減ったような気がするな。昔はそこら中にあったはずだが。だってみんな携帯持ってるじゃない。充電切れちゃった時くらいしか使わないよ。ああ、そうなのか。おじさん、ひょっとして携帯持ってないの？バカ言うな。Is that weirdo dancing by us? Aw, the cute little doggy!
Hey! What the hell? Oh hell no, let's kick their ass. Don't worry, kiddo. We'll stop this. Motherfucker. Hell yeah! Woohoo! Okay, bro. Nani? Anta? 俺は今日大変な一日だな。すこぶる機嫌が悪いんだ。運が悪かったんだよ。お前らは。そう？運が悪いのはおっさんの方だよ。Beast mode! Bitches! Die! Fucker! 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 Picking on a little dog. What is that? That guy. そろそろ行くぞ。でも、この子お腹空かせてるみたいなの。こんなに痩せちゃってるし。お前、母親はどこにいるんだ？え？探してるんだろう。わからない。今日ずっと探してたんだけど。家は？お前、家がないのか？孤児院、黙って出てきた。お前、孤児院にいたのか。じゃあお前。お前じゃない。うん。私はハルカ。お前じゃない。おじさんは。ああ。キリュウ。キリュウカズマだ。ねえ、お願い。この子に何か食べさせてあげて。このままじゃ死んじゃうかも。かわいそうかもしれないけど、今助けてやってもまたこんな目に遭うかもしれない。仕方ねえことだ。そんな、でもほっとけないよ、おじさん。ああ、It's cute。やっぱりお腹減ってたんだ、この子。さっき孤児院にいるって言ってたな。うん。本当に母親はこの町にいるのか。多分。手紙にはそう書いてあったから。でもまだお母さんに一度も会ったことない。どうするんだこれから。他にこの辺に頼れる人は。私にはお母さんとユミお姉ちゃんだけ。ユミ？だから。ユミ？うん、お母さんのお姉ちゃん。いつも手紙持ってきてくれた。おい、どうした？疲れた。Yeah, let's hurry up and get her out of here. And the dog. We're going to safety. What about the dog? Oh no. だてだ。そっちの調子はどうだ？セレナに逃げたのか？それが。ちょっと困ったことになってな。バッカスに行ったんだが、情報は得られなかった。
全部消されちまってた。シェ。というわけだ。何？じゃあバカスのマスターも。ああ、そうだ。そうか。キリュウ、とりあえずその女の子はセレナに連れて行け。後で警察が保護する。そうだな。わかった。Awesome. Made it in time. Lena, この子。伊達さんっていう刑事さんから電話で聞いたわ。熱があるみたいね。奥の部屋に行っててくれる？今薬持ってくるから。ああ、頼む。What about the dog? Why did they want to hear worried about the dog too? さてと、薬も飲ませたし、あとは寝ていれば大丈夫よ。きっと一時的なショックと疲労が原因ね。ああ、様子を見よう。そう、ショックだったろうね。そんな怖い思いして。ああ、何か食うもんでも作ってやってくれないか。おじさん。あら、ここは私のお店。よろしくね、はるかちゃん。俺の友達でレーナだ。ねえ、あの子犬は？え？あの子大丈夫かな？元気になったかな？ああ、大丈夫だ。本当に？それこの子のこと？Oh, the puppy is here. よかった。もう会えないかと思った。ついてきてたのか。この子も嬉しそう。はるかさっき、feel like petting Brody now。 ユミお姉ちゃんって言ってたな。うん。個人に手紙を届けに来てくれたって。うん。すごく優しいんだよ、ユミお姉ちゃん。毎月ひまわりに来てくれて、お母さんからの手紙とかお土産とか。え？ん？お前、ひまわりにいたのか。うん。そして母親の姉はユミ。どうかしたの？お前のお母さん、名前は何て言うんだ？水木。え？知ってるの？お母さんのこと。ねえ、お母さんどこ？どこなの？いや、俺も探してるところだ。ユミのことも。はるか、ユミの居場所は？うん。そうか。ねえ、おじさん、私も一緒にいい？さっきのところでお前の母親の店を聞こうとしてたんだ。今は手がかりが何もない。私知ってるよ、アレスでしょ。本当に？はるかちゃん。うん。だから一緒に。私だけじゃどうしてもお母さんに会えないから。ねえおじさん、いいでしょ。 Can't have a little girl running around. Can't have a little girl running around with all these fights we're getting into?What the fuck? Well, it looks like the dog is coming with us. Oji-san, wa Millennium Tower ni itta koto aru no? Yeah. Ore mo tsui saikin shitta nda. Masaka ano basho ni anna dekai biru ga tatteru to wa na. Ano basho? Mukashi iroiro atta basho da. Kono machi niいろんな思い出があるんだね。まあな。おじさんは、なんでお母さんを探してるの？話すと長くなるが、俺はユミを探しているんだ。それで妹の水木。つまり、お前のお母さんなら、何か知ってるんじゃないかと思ってな。そうなんだ。ユミお姉ちゃんも。どこ行っちゃったんだろう。お前はどうしてお母さんを探しに来たんだ。どうしてって、自分のお母さんだよ。理由がなくちゃ探しちゃダメなの？いや、
野暮なことを聞いた。すまない。ちょっとちょっと、あなたたちどういうご関係？え、どういうって？で、何？You bastard。この子のお父さんかなんか？ That's right。ああ、そうだ。ああ、本当に。じゃあ、身分証明できるもんある？ある。持ってないじゃないのよ。ちょっと署まで来てくれる？ダメだよ、おじさん。私、ひまわりに連れ戻されちゃう。まあ、その辺も署でゆっくりね。ほら、行くぞ。ん？何やってんの？今、逃げようとしたね。なんで逃げようとするんだね。ああ、はい、そこまで。ああ、おまわりさん。なんだい。これ以上お父さんのこといじめないで。はい。お父さん見た目の割に気が小さいの。だからさっきから動転しちゃってて、父に代わってお詫びします。だからもういじめないでください。いい。ああ、じゃあ本当にお父さんなんだね。はい。お父さん、あんたいい娘さん持ったね。あんたももうちょっとしっかりしなくちゃな。もういいですか？ああ、いいよ。Good work。 君はお前に手紙を届けに来てくれたんだろう。うん、お母さんからの手紙、毎月ひまわりに。最近ユミに変わった様子はなかったか？変わった様子？あ、そうだ。何があった？ユミお姉ちゃん、最近シャンプーを変えたかも。髪の毛すごくいい匂いがしてたんだよ。そっか。ここだよ、おじさん。I wonder what all those rooms do. Is this guy taking a piss? Oh. すごい立派なビル。この中に店を構えるなんて簡単にできることじゃない。きっとお母さん頑張ったんだよ。そうだな。私こんなに高い建物登ったことないよ。上からはどんな景色が見えるのかな。カムロ町どころか東京中が一望できるだろうな。すごいな。I like those chairs. Wow, お城みたいに広いね。フロア丸ごと全部だなんて、大した店だ。バブルの頃でも見たことねえよ。バブル？そのなんだ、景気が良くて日本中みんな金持ちだった頃だ。すごい。それじゃあおじさんもお金持ちだったの？そうだったかもしれねえな。今じゃ全部は。はるか、お前なんで孤児院に？わかんないよ、そんなの。お前がひまわりにいたのも母親は知ってるんだろう。ならどうしても迎えに来ることができないって。
手紙で何回も訳聞いたんだけど、それしか。ユミもそう言っていたのか。うん。ただ最後にお姉ちゃんが来た時、お母さんからってこれをくれたの。おお。でもその時思った、私本当にもうお母さんと会えなくなるかもしれないって。ああ、クラップ。あんた、キリュウさんでっか。元堂島組の。お初にお目にかかります。わし、五代目近江連合本部の林万年。噂はよう聞いてます。近江連合ってことは錦山に頼まれたのか。俺を狙ってるんだろう。いや、電話鳴ってます。どうぞ金銭と取っとくんなれや。キリュウだ。伊達だ。キリュウ、100億の星が分かったぞ。ユミだ。お前が追ってるユミが星だ。なんだって。おい、指輪が落ちてたらしい。指輪。ああ、10年前お前から預かったあの指輪だ。とにかく東条会は彼女とその共犯の女を追ってるそうだ。共犯。そうだ。明日セレナで話したい。大丈夫か。ああ。そうか。お前らもユミとミズキを。いや、わしらが追っとんのはそこのお嬢さんですわ。ダメ。なんでこいつを。それは言えまへんな。わしも近江連合のもんですさかい。キリュウさん、おとなしゅうその子渡したってな。渡すと思うか。ほな、ぶっちゃけ言いますわ。我ほどの男をこんなところで殺しとうないんすわ。あんた、ずいぶん気が早えな。はあ？俺はこんなところで殺されるほどやわじゃねえよ。さすがキルさんでんな。ほな、しゃあないな。おい、やれや、ぶち殺したれや。 Close that mouth。Get up, man! Get up!Fuck out of here, you stupid son of a bitch! Fucking little bitch! おじさん、なんで、なんで私この人たちに追われるの？ねえ、なんで？ Can we stomp on that guy's face? わからない。今はまだな。You guys don't know how badly I want to stomp on that dude's face. Finally, this chapter's freaking over.心臓移植？ええ、延命のための手術はもう限界です。妹さんを助けるにはもうそれしか。いくらかかるんです？いや、いくらかかってもいい。それで優子が助かるならやってくれ、日吉先生。お金の件は分かりました。ただそのためには適合するドナーが現れるのを待たなければなりません。それに運よく見つかったとしても順番待ちがあります。移植を受けられるまで一体何年待つことになるか。で、何年もって。それじゃ妹には間に合わねえ。何か手はねえのか、日吉先生。本当に手はねえのかよ。何とかしてくれよ。何でもするからさ。
本当に何でもする覚悟ですか。ああ、妹が助かるならそりゃ何だって。臓器ブローカーの存在をご存知ですか。え、はあ、聞いたことはあるけど。まさか。私からそういう仕事をしている人間に連絡を取ることはできます。ただその場合、手術費用とは別にまとまったお金が必要です。いくらだ。3000万。ファー、用意できますか。So that's why the money was being stolen. Kumicho-san. I hate this guy. Matsushige.何の真似だ。俺に金を稼がせてくれ。3000万、どうしても必要なんだ。やり方はお前に任せる。だから頼む、力を貸してくれ。待ちすぎ。やり方は俺に任せる。あんたそう言ったな。はあ、初めからそうやって頭下げりゃよかったんだね。え、ほんじゃこれからは仲良くやりましょうや、組長さん。ファッディック。Man, I hate that guy. I always knew I hated him the minute I saw him. Chapter 5. We'll get on with this next time. This chapter sucked.